どうもどうも、中野実験室です。マインクラフト雑談です。今日も、穴を掘りながら雑談する回にしようかと思います。最近、ガラス島建築以外に、この、村の地下に新しい装置を作ったりとかしてるんですけど、今日は、穴を掘って喋るといういつもの回ですけど、パチスロの話でもしようかななんて思っています。こんなところに村人が来ていますね。それはさておき、穴を掘っていきましょう。夜ですね。まず寝ましょうか。寝てから来ればよかったって感じですけど、いいでしょう。パチスロの話題ですけど、この間、大好きな窓2でマイナス4000枚を叩き出してからちょっと堅実に行こうかと考えています。今日は2018年9月11日の収録です。チョダマでやってるので、4000枚負けても、お金は1円も使ってないんですけど、でも、チョダマといえど、ゴスロなんですけど、4000枚というと、ゴスロでも、2万円ですからね。こればっかりは、引きの問題というか、設定位置で90、8%、98.5%もある窓かマギか2ですけど、引けないと何も始まらないというのは仕方がないことでありまして、だからマイナス4000枚までいっちゃったんですけど、それを踏まえて、期待値のある台とか天井の近い台を狙って大きく減らした分は、少しずつ増やしていこうかななんて思って、ここ数日パチスローしてました。で、基本的に土曜日日曜日だけ、チョダマ再プレイ無制限デーなんですけど、多分店長クラスといいますか、お店のそのパチスローに関する機器を設定変更する人がうっかりしてるのか知らないんですけど、月曜日、土日が明けても、チョダマの再プレイ無制限の設定が変わってない時がたまにありまして、で今週もそういう関係だったので、ありがたくチョダマで再プレイさせてもらってます。チョダマでやろうが、現金でやろうが、期待値は期待値なんで、ただ現金の場合はその56枚交換とかそういうのが期待値にも関わってくるわけですので、だから現金投資をすると、現金投資をして、さらに特殊経費に変えるっていう時は、シビアに立ち回ることは要求されるんですけど、言って僕はメインでやってるのがゴスロで、で、再プレイが無制限じゃないときは200枚までなんですけど、200枚の範囲で、例えば天井まで到達できる台とか、そうそう落ちてないわけですから、200枚以上使って現金投資が必要になる局面であっても、現金使って期待値を追うのもいいかななんて思ってたんですけど、店側のサービスなのか、ミスなのか、チョダマでできてるので、ここ2日ぐらい、天井を折ったりしてました。で、1台はガールフレンドかっこ仮っていうののパチスロ版をやってたんですけど、天井期待値はそんなになかったんですけど、776ゲームで天井到達。で、そこから全長を経由して、
ART 突入って感じなんですけど、まあ、酔い越しで400ゲーム以上、ハマってる台がありまして、それをまあ ART 初当たりの天井を追ってみるかとやってみました。でそしたらまあ結構 ART 入ってから引きが良かったのか、伸びに伸びて、1200何十枚ぐらい出て、でまあサマイで言えば、プラス800枚ぐらいできましたね。うん。で、窓2でまあマイナス4000枚いった後に、その同じ日のうちに、まあ天井ハイエナみたいなのをやって、まあプラス1000枚ぐらいで、マイナス3000ぐらい、枚ぐらいまで戻したんですけど、そこからまあさらにプラス800枚ぐらいまで戻しましたので、窓2でやっちゃったあの日からで言うと、マイナス2200枚ぐらいまで戻した感じになりました。で、それがまあ昨日のことで、9月10日のことで、今日9月11日はまた夕方からちょっとパチンコを覗きに行ったら、また今日も再プレイが無制限だったので、ルパン三世の銭形2が、490ゲームぐらいで落ちていて、まあそれが天井到達は999ゲームで、926ゲーム以降に初当たりを引くと、最大恩恵が得られる、超銭形ビッグボーナスっていう、サマイ数管理の ART じゃなくて AT かもしれないですけど、サマイ数管理の台で400枚がまあ確定するという感じですね。で、それがまあ投資800枚の時点で天井に無事到達して、まあプラス400枚の、サマイ数管理の AT か ART が始まりまして、まあ700上乗せがして700何十枚ぐらいまでなって終了でした。で、まあそれ単体では、まあ残念ながらプラスには持っていけなかったんですけど、まあまたガールフレンドカッコ仮が、当日、300何十ゲームぐらいで、前日が私が最後にやめた時に50ゲームぐらい回してたので、まあ、おそらく酔い越しで400ゲームぐらいの台があったので、うん、まあ期待値はそんなにないんですけど、まあまた天井を追ってみるかなと思ってやりました。残念ながら天井に行く前に当たって、それがしかも ART じゃなくて、20ゲーム間の疑似ボーナスが当たりまして、うん。で、まあそこでまあ即やめしようかなって思ったんですけど、どうもチャンスゾーンをストックするタイプのマシンみたいで、まあその、疑似ボーナスが当たった後に、まあチャンスゾーンが何個かストックしていたので、それのうちでまあ ART に2回ぐらいかな、2回ぐらい入って、でそれがまあ思ったほど伸びなかったんですけど、そこでまあやめようかと思ったら、まあ窓2でいうとこの汚れみたいな感じの、累計 GF ポイントっていうのが、窓2というかまあラブ城のキャバポイントみたいな感じですかね。うん、そのまあ GF ポイントっていうのがまあ酔い越しで1万ポイント溜まったみたいで、うん、私が打ち始める前に4000ポイントぐらい溜まってて、で、私が昨日、辞めた時に5000ポイントぐらいあったんで、うん、これはもしかしたら GF ポイント溜まりきるまで追ってもいいかなとは思ってたんですけど、まあストックしたチャンスゾーンとかを解除したりとか、まあ通常時を回してる間にまあ1万ポイント貯まったみたいで、まあおかげさんで、GF ポイント1万ポイントの解放も行って、でそれがチャンスゾーンか ART が確定するという恩恵みたいなんですけど、まあおかげさんでおかげさまで、そこでまあもう一度 ART に入りまして、まああんまりその上乗せとかはなかったんですけど、まあ、なんだかんだで、370枚ぐらい出て、まあ、ルパンの銭形と2台合わせて、プラス200枚ぐらいで決着しました。
まあ、枚数で言えばね、少ない枚数なんですけど、まあ、仮に20スローで考えたら、小1時間ぐらいハイエナしたら、まあ、4000円ぐらいになったわけで、まあ、期待値を積むっていうのはこういうことなんだろうなと思いましたね。で、まあ、天井狙いで、まあ、一番いいところは、やっぱりその、どこまで打って結果がどうなって、そしてまあどこでやめるかっていうのが、まあ最初からはっきりしてるところですよね。窓2で4000枚やった時は汚れ解放までっていうそういうスパンでやってたので、でしかもプラスの瞬間がほとんどなかったので、まあ悲惨な結果になりましたけど、まあ天井狙いの場合でしたら、もう初当たり引いてそれがどこまで伸びるかの一発勝負みたいなところがありますし、まあそこで伸びなかったらもうやめたらいいっていう話ですし、まあ諦めもつきやすいというか、そういうところがいいですよね。パスするはその、A タイプを除けばもういかに少ない投資で初当たりを引くか、そしてそれがまあどこまで伸びるかっていうのにまあ全て集約されますから、でまあ初当たりを引いた後にどれだけやれるかっていうのはもうその時の運次第なんで、まあ、それもまあ含めての期待値ですから、まあ初当たりは取れたけど思ったほど伸びなかった。だから仕方がないっていうので、まあ諦めるしかないですね。窓2でやっぱりマイナス4000枚いってしまったのはもう、とにかく全ての瞬間で運が悪かったっていうことですから、まあかなり悔しさが残ったのはあるんですけど、まあだから難しいですね。特にまあ、ゴスロなんていう、基本的に設定が入ってないと分かってる状況なので、まあ、ガッチガチに立ち回りをしないことにはもうどうにもならんという、まあ、勝ちたいならですけどね。楽しみたいのであれば、まあ、好きな台を見つけて、好きな台を見つけて、まあ、それを打ちまくればいいっていうだけで、なんで、まあ、それもいいと思いますけど、私の場合はやっぱり楽しみたいし、勝ちたいっていうのもあるわけで。まあだから、天井狙いをしたときはやっぱりマイナス収支でもやっぱり悔いはないっていうのが正直なところですね。惰性で打ってしまったとか、その、パスロを打ちたいっていう気持ちに負けちゃったときが一番後悔するときですね。まあ、このハイエナをしばらくしようと思っていたってのは、窓2の4000枚がでかくて、まあ、ただただ引きが悪かっただけなんで、後悔もしようもないですけど、まあ、難しいもんですわ。じゃあ、そろそろ、終わろうかと思います。やはり、この、仕分け機直通の、上昇装置の中に、取ってきたものを掘り込みまして、今日の雑談は終わろうかと思います。上の様子をちょっとだけもう一度見ておきましょうか。はい、流れてきてますね。はい、そんな感じで、パチスロ雑談でした。まあ、5スロ、20スロ、まあ、期待値をやっぱり追って、うまいこと立ち回ればやっぱり負ける確率っていうのは減っていくもんじゃないかと思います。それじゃあまたお会いしましょう。さようなら。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いします。